りょうちゃん聞いてちょうだい。みおさん今日も部屋から出てこないのよ。みおは今忙しいって話しただろ。ニートの何が忙しいっていうのよ。母さん何度も言ってるけど、みおは在宅でネット通販の仕事をしてるんだって。どうせニートを隠すための口実でしょ。息子の俺が言うことも信じてくれないのか。りょうちゃんあなたも騙されてるのよ。ネット通販とか言っていかがわしいことしてるんだわ。はあ、なんでそんなこと言うんだよ。一日中部屋にこもって出てきたと思えば出かけていく、家事もしないし本当に嫌だわ。何言ってるんだよ。ミオは早起きして家事をしてくれてるだろ。料理も掃除も洗濯も全部ミオがやってるんだぞ。ふん、掃除って言っても毎日してないじゃない。早朝はうるさいからってほうきで吐いて雑巾かけたりしてるんだよ。そんなの口ではどうとでも言えるわ。俺も手伝える時はしてるからよくわかるよ。は？あの女、りょうちゃんにまで家事させてるの？俺が進んでやってるんだ。母さんはその間何やってる？ぐーぐーいびきかいて寝てるだけじゃないか。当たり前でしょ。私は姑よ。家事は嫁がする。これはうちの家訓なのよ。父さんが生きてたら怒られてただろうな。あの人はうるさかったからね。埃が落ちてればすぐ怒るし、料理が気に入らなければすぐ捨てる。それを今母さんがミオにやってるんだよ。それに父さんが怒ってたのは月に 1,2 回しか母さんが掃除しないからだろ。しなくても綺麗だったじゃない。それは俺や父さんがやってたから。料理だっていつのかわからないおかずを冷蔵庫から引っ張り出してきてただろ。だから腐ってるのを捨てただけだよ。そんなの出したことないわ。俺も父さんも何度腹を壊したことか。とにかくミオのこと悪く言うのはやめてくれって。りょうちゃんは洗脳されてるのね、かわいそうに。はあ、もういいよ。分かったからミオの仕事の邪魔だけはしないでくれよ。ふっ、りょうちゃんを汚す悪魔め、お祓いしないとだわ。はあ、母さんは何度言えば分かってくれるんだろう。俺の名前はりょう、36歳の会社員です。妻のミオとは友人の紹介で出会いました。彼女の第一印象は可愛らしい見た目とは裏腹に凛とした目標のある女性という印象でした。付き合っていくうちに彼女の優しい心にも惹かれ、交際2年でゴールイン。結婚してからも彼女の優しさは変わらず、3年前に父が他界した俺の母を心配して同居しようと言ってくれました。そんな優しいミオをないがしろにする母さんに俺は怒りしかありません。何度家を出ようと言っても、年金だけじゃこの家を維持するのは大変よという彼女は、母さんがやらない家事を文句一つ言わずにしてくれています。そんな大変な最中、ミオの夢であるアパレル系のネットショップを立ち上げ、それはみるみる成長。正直俺の何倍も稼いでいます。仕事に家事にてんてこまいの彼女に、この後母さんはとんでもないことをしたのです。それがあの優しいミオの怒りに火をつけてしまうなんて。3日後、悪霊退散してやったわ。は？厚かましいと思わないの、このムショ君がって言って頭から塩と日本酒ぶっかけたの。嘘だろ。本当よ。そしたらミオさんフラフラになりながら家から出て行ったわ。なんてことしてくれたんだよ。クソ、ミオに電話がつながらない。あの悪魔のスマホならうちにあるわよ。今すぐミオを探しに行く。なんでそんなに焦ってるの。あの悪魔は格式高い我が家に釣り合わないって自分で察したのよ。ミオはアルコールアレルギーなんだよ。何度も話しただろ。それなのに日本酒を頭からかけるなんて。アルコールにアレルギーなんてあるわけないでしょ。いい加減にしてくれ。ミオが母さんに何したって言うんだ。子供みたいな嫌がらせして。私何でもできるんですって態度が鼻につくのよ、ニートのくせに。私偉いみたいなドヤ顔も。そんな態度取ってないだろ。それにりょうちゃんはあの子が作った料理おいしいおいしいって食べるじゃないか。私が作ってもそんなこと言ってくれやしない。それはそれで思ったのよ、りょうちゃんはあの悪魔に洗脳されてるんだって。だから追い出してやったのさ。洗脳って何言ってるんだよ。
勝手に勘違いして命に関わるようなことして、いくら母さんでも許すわけにいかない。あらあら、すっかりあの女に騙されてるのね。でも安心して、もうあなたたちは他人になったから。どういう意味？あの女が出て行ってすぐに離婚届出してきてあげたわ。そんなの書いた覚えない。私が代わりに書いてあげたに決まってるでしょ。は？それ犯罪だぞ。可愛い我が子の将来を思ってのことよ。さて、今日はあの女が出て行ったお祝いね。久しぶりに母さんがご飯作るわ。やめてくれ。今ミオが搬送された病院に着いた。今日は帰らない。あら、仕事は？早退したに決まってるだろ。りょうちゃんを早退させるなんて、出て行っても迷惑な女ね。病院行きになったんだから、このままあの世にでも行けばいいのに。縁起悪いこと言うな。ミオはすぐに治療して症状も落ち着いてる。でも俺は母さんを許すつもりないからな。あら、生きてるの？運の強い女ね。りょうちゃん、そんな女放っておいて早く帰ってきなさいよ。翌日。母さん、終わったな。あら、りょうちゃん、なんで昨日は帰ってこなかったの？それに終わったって何？ミオが正式に出ていくってさ。ああ、よかったわ。これでりょうちゃんとまた二人で平和に暮らせるわね。悪いけど俺も出ていくよ。なんでよ？ミオと暮らすためだよ。は？りょうちゃん、何考えてるの？あなたと悪魔は離婚したでしょ。勝手に出した届けは無効に決まってるだろ。母親である私がしたことなんだから何も悪くないわ。いくら肉親がしたことでも、誘引私文書偽造罪っていう立派な犯罪だ。母親を犯罪者扱いするなんて。あの女に悪知恵を吹き込まれたのね。いい加減にしてくれよ。それに母さんもその家出ていかないといけないだろ。だから終わったなって言ってるんだ。なんでよ？母さんの年金じゃその家には住めない。何言ってるの。この家はお父さんのご実家が建ててくれた家よ。やっぱり母さんは知らなかったんだな。その家は父さんが借りた家だよ。え、だってあの人が家賃払ってるところなんて見たことないし。父さんあの世に行く前に話してくれたんだよ。俺が成人して家出た後、母さんが家建てたいって言ったけど、そんなお金なくて、建てて半年で引っ越ししなきゃいけなくなった親戚から借りたって。今もこっそり家賃払ってるって。嘘でしょ。すぐに言おうと思ったけど、母さんが近所に夫が建ててくれたって自慢げに話すから、父さんも近所の人も本当のこと言えなかったらしいよ。そんな、じゃあ、あの人が亡くなってから一体誰が払ってくれてたの？最初は俺が払ってた。でも正直俺はそんなに稼いでない。結婚してミオが稼ぐようになったら、ミオがあの家のローンを全て親戚に払ってここを買い取ってくれたんだ。じゃあこの家はあの女の？そういうことになるな。なんで早く言わないのよ。ミオに口止めされてたんだ。知ったら母さんがショック受ける。だから黙っておこうって。持ち家になっても税金とかもろもろかかるし、その方がいいってなったんだ。そうだったのね。でもこんなことされて、正直俺もミオも母さんを許せないと思った。だから家を売って俺たち二人で暮らす。売るって？じゃあ私はどこに住めばいいの？アパートでも借りればいいんじゃないか？無理よ、お金ないもの。年金だってあるし、父さんの遺産もあるだろ。ない。は？だから全部ないの。いや待ってって、父さんの遺産600万近くあっただろ。それに今まで俺たちが生活費出してたんだから、年金だってそんなに使わなかったよな。あのね、実は母さん病気で難病なのよ。それでお金が。いや嘘つけ。毎日ゴロゴロドラマ見て菓子食って、夜は毎日飲みに出かけてるだろ。信じてくれないの？じゃあ通ってる病院、主治医の名前、病名教えてくれる？ああ、確かスカト中央病院よ。主治医は須藤先生。わかった、今から電話して確認するわ。今須藤先生出張だとかなんとか。でも息子にならある程度教えてくれるだろ。いや家族にも言わないようにって言ってあるのよ。そろそろ諦めたら？嘘なんだろ。本当なのよ、嘘じゃないわ。
母さんがホストクラブから出てきたって噂聞いたけど。違うのよ、あれは誘われて仕方なく。ほぼ毎日通ってるらしいじゃん。最初は年金で息抜きかと思ったけど違うみたいだな。遺産をホストに使ったのか。ごめんなさい、ついつい。はあ、最低だな。あ、今ミオが風呂から上がってきた。母さんに話したいことがあるって。え？お母さん、ご無沙汰してます。スマホがないのでリョウさんのスマホを借りています。ミオさん、その今回のことを謝っていただかなくて結構ですよ。許してくれるの？いえ、もうあなたとは関わるつもりないので謝罪の必要はありません。いや、そんなこと言わないで。本当に悪かったと思ってる。あなたが無職だと勘違いして傷つけてしまって。勘違い？リョウさんも私も何度も説明しましたよね。見栄を張ってるとばかり。誰に何の見栄を張るんですか？そもそもそう思ってるということは、お母さんは主婦を恥ずかしいと思っているんですよね。それはその、お母さんはずっと専業主婦だったって聞いています。私は365日休みなく家のことし続けてた。お母さんを助けたくて家事もしていたのに、こんな仕打ち受けるなんて。ごめんなさい、本当に悪かったと思ってるわ。お願いだから許して。また一緒に住みましょう。命を危険にさらすような人と一緒には住めません。そんなこと言わないで。ミオさんともう一度一緒に暮らしたいのよ。お母さんの目的は家と家政婦ですよね。違うわ、お互い勘違いをしていた時間を埋めたいだけね。もう何もかも遅いです。家も売る手続きが完了してます。そんな、お願いよミオさん。私からもう話すことないので、リョウさんに代わりますね。待ってちょうだいってことだから。りょうちゃん、お願い待って。あなたは母親である私を見捨てて嫁を取るっていうの？母さんのことは大切に思ってる。だったらミオさんを説得してちょうだい。でも俺は人様のお嬢さんを嫁さんにもらった以上、その人を守って幸せにする義務があると思ってる。私のことは見捨てるの？いや、母さんには年金でも借りられるアパートを用意した。今日からそこに住んでもらう。これが息子として母さんにしてあげられる最後の孝行だよ。待って、私の手元に残る年金じゃ生活なんて無理なのよ。なんでだよ、ホスト通いやめれば年金は残るだろ。借金があるの。は？まさか借金してまで毎日通い詰めてたのか？だってあそこに行けばみんなが私をお姫様のように扱ってくれるのよ。そりゃ仕事だからな。だからついつい使いすぎちゃって。だったら年配の人でも雇ってくれる会社で働くしかないな。無理よ、お母さん働いたことないもの。だったら生活できないだろ。あなたたちと一緒に。いい加減にしてくれって何度も言っただろ。俺は俺の家族を大切にする。母さんには住む場所だけは用意したから、あとは自分で何とかして。それと勝手に出した離婚届についても警察に届けるから。お願いよりょうちゃん、警察なんてやめて。見捨てないで。お母さん、あなたが必要なの。母さん、今までありがとうね。いやよ、待って、悪いところは直すわ。だからお母さんを養ってちょうだい、りょうちゃん。後日談。母さんは結局俺やミオと住みたいわけでも仲直りしたいわけでもなく、養ってくれる俺たちを手放したくなかっただけ。最後の LINE がそれを物語っています。勝手に出された離婚届は無効にしてもらいました。母さんは有印私文書偽造罪で罰金刑を受けたそうです。この後俺の会社から近いオートロック付きのマンションに引っ越して、ようやく一息つくことができました。母さんは用意したアパートに入居したようです。ただ生活費が足りないと催促の LINE が何度も届きましたが、全て無視。数ヶ月すると諦めたようで、今は年配の方でもできるパートを掛け持ちして借金返済をしているそうです。ミオは笑顔が増えて今まで以上に仕事が楽しそうです。これからもこの笑顔を守って彼女を生涯幸せにしたいと思います。